昨日あのオイル交換快晴だよね。明日も晴れだよね。明日も、どうしそうじゃないですか。どうしそうじゃないですか。大丈夫ですか。高さが。支えもなきゃ。一応ね、支えをね。あ、本当。倒れないように。3本。それでも頼むときは頼む。その時はその時は予備の小屋も買ってありました。予備の小屋も買ってあるんだ。もちろん。で、一個俺いただいちゃったから、予備の小屋。そうですよね。この高さなら椅子もいいな。それいいでしょ。うん、高さがね、高くなる感じ、ヘルメットで低いんだね。高さ調整できるんですかね。うん、3段階ね。そのぐらいの3段階ってあんまりどうかと思うけど、でも、真っ平ら一番低いのよりその高くしてる方が、そうやって膝曲げるのが辛いとかいう人には少しは楽、うん、ヘリノックスですか。え、ヘリノックス、ヘリノックスはこっち、これ何なんですか。これは中華製のやつのところが結構使い手なんで、あ、そうなんですか。ただし重さは1キロ弱あるんで、900ぐらいの感じだな。このゼロは500グラム弱でしょ。そんな感じだっけ。うん、ちょうどサイズがいいっすね。ぴったりだよ、これ。45センチなんですけど、大体。ホビスもいいね。ちょっとはみ出るから、最初つけるときは1本を半分に切って、下のとこに引いてってやってますけど、でもね、このぐらいの方がいい巻きが。皆さん、ぴったり収まってた。ピコグリル、あ、お、良かったですね。ピコグリルもいいよ。まあ、はみ出るわし、うん、ガッとしたちょっとダメ。今日何時起きなんですか。今朝、4時。4時。今日寝坊しちゃってさ、でも4時にも今日寝ちゃってさ、4時半からしようとしてる、うん、森さんしか映ってちょっと、いやいやいや、変わったからちょっと森さん俺は光量不足、うん、さあ、じゃあ行きますよ。